網走市の野とろ岬やってきました。網走国定公園で、ここはあの映画のロケとか CM のロケとかがたくさん行われているところだそうで、そこにこんな映画に出ましたよっていう看板が出てます。はい、ケンタとジュンとカヨちゃんの国、小キツネヘレン、南極料理人で、中国映画では、灯台の方へ歩いていこうと思います。ここずっと周回できるように遊歩道が整備されてますので、それを回ろうと思います。はい、ここに地図があって、現在地がそこですね。で、ぐるっと回ってオホーツクの島まで行って帰ってくるというルートで行こうと思います。まあデフォですね。海ツバメですかね、いっぱい海鳥が灯台の周りを回っています。これから我々が行くサロマ湖の方がこちらですね。で、知床側に歩いていきます。はい、オホーツクの海です。でね、あそこに知床連山が見えてるんですが、ちょっともやって見えないですね。で、あの見えてる塔まで歩いていこうと思います。いや、それにしても暑い。景色は素晴らしいんですがね、気温22度なんですけどね、やっぱり日が差すとダメですね。オホーツクの塔まで歩いてきました。あそこにサケがいますね。で、ここに説明文が、あ、こっちですね。104年の苦難を超えて培われたオホーツク沿岸の漁業は、海洋法の制定など国際情勢の変化に伴って新しい時代を迎えるに至った。ここに開拓先人の業績を称えるとともに、その礼を慰め、水産日本の発展を希求し、この塔を建立するということでした。では、おばあがこのポーズをするそうです。ちょっと待ってよ。このポーズね。で、足どうなって？足はちょっと、うん、そう、開いて、はい。顔が怖い。遠かった。はい、完璧ですね。はい、わざわざこれをやりに来ました。おじいもやりなさい。はい、おじいもやります。今か？バカです。何寄せに来たんで、ここへ。塔からの道がすごく雑草が茂っております。北海道でもこうなるんですね。あ、ちょっとマシ。あ、やっぱり茂っとるわ。前回歩いた時はとても気持ちのいい遊歩道だったんですけどね、やっぱり北海道でもこの季節は茂っちゃう。おばあの毛が出ております。もう早行こう、早よ。こんな道に知ってる。はい、あの道歩いたらこんなになりました。あの、この季節に歩くのは全くおすすめしません。残念でした。はい、では、灯台行きましょう。灯台まで
歩いてきました。野とろ岬灯台、八角形の灯台ということで、1917年に建設されました。すごいね。いや、かっこいいよね。はい、こんな感じでした。では戻りましょうか。中には入りません。駐車場まで戻ってきました。ここまでで22分、 1.4 キロ、標高差7メートルでした。とても綺麗な場所ですが、この季節暑いです。で、前回来た時は朝早かったこともあるんですが、寒かったので、寒さ対策はしっかりしていらしてください。いや、綺麗なところですけどね。では先へ進みます。暑いね。